どうも、今回はキングヌーの井口悟さんの性格と運勢を見ていきたいなと思います。井口悟さんの性格は愛想がよく低姿勢で人付き合いが良さそうですが、内面はガードが固くシビアな性格です。現実的で向上心があり、根気もあってしっかりしていますが、反抗心が強く過激で革新的な部分もあり、きっかけ次第では暴走してしまうこともあります。普通の人には理解できないような複雑な面を持ち合わせているところが魅力です。綺麗事をいくら並べられても筋が通っていないと納得しません。良い面が発揮されればかなりのやり手なので、社会的にも活躍していきます。若い頃は持論を展開させて主張も強いのですが、年齢とともに性格も丸くなっていき、人の価値観にも耳を向けられるようになります。悪い面が出てしまうと人とのトラブルが多くなり、信頼を失い孤立した寂しい生活となります。自分のことは棚に上げて人に厳しすぎるところがあり、いい人間関係を築くために多大なエネルギーを必要とします。真面目すぎて頑固で、人に心を許すことはあまりないので親友を作るのが苦手、いつも孤独の中にいます。感謝の心が薄く、人に何かをしてもらった時はお礼を言いますが、そこですぐ忘れてしまうことも多いでしょう。人を使う立場になった時も任せきることがなかなかできず、自分で全てをしなくては気が済まないために自分の負担が増え、周りからは信頼されないという状態に陥りがちです。不平不満を相手にぶつけてしまいやすいので、怒る前に一旦考え直すようにするといいでしょう。次に井口悟さんの運勢を見ていきたいなと思います。エネルギーが強く、運に勢いがあり、知恵と勇気で成功を手にする人生です。勝負や交渉事は常に強気で臨み、頭の回転が速いので、相手をいつの間にか自分のペースに巻き込んで、最終的に自分に有利な結果に持っていきます。ただあまりにパワーが強すぎて周囲の人の良さを消してしまうところがあるため、自分ばかり目立とうとしないことがとても大事です。他人を大事にすればするほど、あなたの社会的地位も向上します。またやや浪費癖がありますが、困っても誰かがいつも助けてくれるので、それほど心配しなくてもいいでしょう。エネルギーが過剰な時に体調が整っていないと自分を抑えきれなくなってしまいます。疲れたと感じたら早めに休むこと。家庭も安定していて、特にベタベタした関係ではありませんが、大事な時には結束する家族を築きます。今回はキングヌーの井口悟さんの性格と運勢を見ていきました。どうも、今回はキングヌーの新井和樹さんの性格と運勢を見ていきたいなと思います。新井和樹さんの性格は、自分が前に出るより誰かを補佐して力を発揮するタイプです。細かいところにまで気がつき、人を盛り立てるのが上手で、力のある人のそばにいれば自分も一緒に地位を上げていきます。勉強家なので、興味のある分野についてはよく学び研究を続けます。集中力があるため、その道のスペシャリストになることも多いでしょう。ただ知識があってアイデアは豊富でも、実社会で生かす行動力に欠け、チャンスが来ても慎重すぎて逃すことも多いかもしれません。また完璧さを求めすぎたり、自分を過小評価してしまい損をすることもあります。優しく純粋な心を持ち、心を癒してくれるような芸術には特に関心を持ちます。音楽や美術などを想像して楽しむことも多いですが、鑑賞して評論する力もあります。おとなしそうで少し弱そうな印象がありますが、内面は辛抱強く、自分の信頼する人のためには徹底的に尽くします。たとえその人が間違ったことを言っていると分かっても、その人が言うことは全て正しいと考えます。そのくらい純粋でまっすぐで迷わない人です。次に新井和樹さんの運勢を見ていきたいなと思います。知識が豊富で、新しい世界を知りたいと好奇心旺盛です。
リスクのあることにも手を出し、スリルが大好きで、ギャンブルにものめり込みやすいタイプです。平凡で穏やかな生活などには興味がなく、今を生きていることを実感できるような刺激的な体験に価値を感じるでしょう。住居も仕事も一つのところに定着するのを嫌い、いろいろと変わりそうです。はっきりと主張するため、自己中心的と思われますが、そのはっきりとした態度が逆に魅力となり、人から好かれます。ただ、運気が激しく変わり、成功しても突然転落するといったことが起こりやすく、人生に無数の波乱が暗示されます。健康面でも突然の病気に見舞われることがあるので気をつけましょう。家庭運は望めばいい家庭を築きますが、遊び好きでよくモテるのでトラブルも多そうです。今回はキングヌーの新井和樹さんの性格と運勢を見ていきました。どうも、今回はキングヌーの常田大輝さんの性格と運勢を見ていきたいなと思います。常田大輝さんの性格は、意志が強く、人に惑わされることなく一つのことを貫く性格です。自分の信じた道を人に頼ることなく歩んでいきます。そして一度決めたことは最後まで諦めません。有言実行型で、先々を見通した計画をしっかり立て、大胆かつ慎重に行動していきます。たとえ困難があってもくじけることがなく、パワーと知恵がありますから、軽々と乗り越えていきます。運を自分で引き寄せ、チャンスをつかみます。仕事をバリバリとこなしていき、若いうちから注目を浴びて成功するでしょう。時にはやや強引に物事を進める面もありますが、謙虚さをアピールするようにすれば、多くの人がそれを支持して力になってくれるので、最終的には自分の思い通りの成果を上げます。目標設定を高くすればするほど、やりがいを感じ、成功は大きくなります。もともと社交が苦手で、初めて会う人とはどうしても緊張してしまい、うまく自分が出せません。愛想がなくて気難しく、クールな印象を与えてしまいがちですが、付き合ううちに実は心優しく、話題が豊富で面白い人だということが分かってもらえます。また本来は控えめなのですが、この人と仲良くなりたいと思ったら、驚くほど積極的に相手にアポイントを取って知り合いになるところもあります。人の言ったことには敏感で、自分の意見もはっきりしているので、人とトラブルになりやすく、怒ったら自分から決して折れないので、対立関係は長引きそうです。次に常田大輝さんの運勢を見ていきたいなと思います。温和で知恵があり、誠実に人と向かい合い、円満で幸せな人生となります。真面目で控えめで、人を押しのけてまで自分が前に出ようという欲はありません。人柄が良くて優秀なので、自然と認められ尊敬を集めるでしょう。また手先が器用なので、何をやっても手早く、感受性が豊かなので、芸術や学問の分野で才能を発揮して成功する人も多いです。ただ与えられたことはきちんとこなしますが、どうしても受け身で、自分で開拓したり、自分から進んで何かしたりするのは苦手です。自分の意見をはっきり言わないために、本意ではないことをさせられて大変な目に遭うこともあるので、気をつけましょう。健康は不安があります。体には気をつけていますが、もともと丈夫な方ではありません。無理は厳禁です。家庭運は幸せを待っていますが、自分で気づく姿勢になればさらに安泰となります。どうも、今回はキングヌーの関優さんの性格と運勢を見ていきたいなと思います。関優さんの性格は、愛想がよく低姿勢で人付き合いが良さそうですが、内面はガードが固くシビアな性格です。現実的で向上心があり、根気もあってしっかりしていますが、反抗心が強く過激で革新的な部分もあり、きっかけ次第では暴走してしまうこともあります。普通の人には理解できないような
複雑な面を持ち合わせているところが魅力です。綺麗事をいくら並べられても筋が通っていないと納得しません。良い面が発揮されればかなりのやり手なので、社会的にも活躍していきます。若い頃は持論を展開させて主張も強いのですが、年齢とともに性格も悪くなっていき、人の価値観にも耳を向けられるようになります。悪い面が出てしまうと人とのトラブルが多くなり、信頼を失い孤立した寂しい生活となります。次に関優さんの運勢を見ていきたいなと思います。知性があり、芸能や芸術方面で豊かな才能を発揮する人生です。真面目な努力家で、生まれつきの優秀さや手先の器用さを合わせ持つので、スタミナさえあればかなりの成功を収めます。瞬発力に優れている反面、継続するだけの意志に欠け、初めは勢いがあっても持続せず目標までいかないことも多いでしょう。また慎重派で、自分の限界は心得ていて無謀なことには手を出しません。外見も控えめでおとなしい感じなのですが、内面は野心が強く競争好きで、ライバルが出現すると俄然燃えるといった正反対の部分も持ち合わせます。健康面は無理さえしなければ問題ありません。精神的に豊かで穏やかで、人を大切にするためいい友人にも恵まれ、幸せな時間を送れます。明るく温かい家庭を築くことができるでしょう。今回はキングヌーの関優さんの性格と運勢を見ていきました。